4時半ぐらいに起きてたので、もう疲れちった。すごい、正月みたいな。太鼓ありがとうございます。昨日公園入れて久しぶりに見れて嬉しかった。嬉しい、ありがとうございます。遊びに来てくださって。今日の公園で好きになりました、だって。嬉しい、それ。めちゃくちゃありがとう。めちゃくちゃ嬉しい。こんばんは。ねえ、明日起きれないかも。寝坊したらごめんね。ごめんなさい。こんばんは。そう、西美桜ちゃんと、なんか全然ちゃんと喋ったことがなかったので、すごい今回ちゃんとね、お仕事一緒だったのでお話できて嬉しかったです。寝坊したら個人的に手形送るわ。 手形個人的に送るね。ね、怖い先輩らしい。 なんでだろう。まあ確かにあれかな、あんまりあれかな、なんででしょう。 なんででかな。そう、尊敬してくださってるんだけど怖いみたい。 心当たりないですよ。なんだろう、なんででしょうね。聞くの忘れました。でもその公演終わった後に話して、その時になんかすごい定点とか見て、なんかすごい見てますみたいな言ってくれて嬉しかった。でも昔の公演なんて、じゃあ昔の自分の公演出てるのとか全然マジで好きじゃないんですよ、私。下手くそすぎて。そう、だからなんかもっとね、うまいやつを見てほしいなって思うけど、あるかな。そう、最近やっと10期生の子と喋る機会が増えてきたので嬉しいです。みののダンス好き？嬉しいけど、みののはもっと練習しないとなって思う。なんか昔のリハ食いとか見ると、なんかめちゃくちゃ下手くそでびっくりした。 すごいと思って、逆にすごいなって思います。取れない？取れるでしょ。よいしょ、見て。はい。 見て、お花いただきました。見える？祝あおみなの成人おめでとうございます。あおみファン一同からいただきました。見て、めっちゃ可愛いのお花、白とピンク。いつも青いお花だから、こうやって白いお花とかすごい新鮮。嬉しいです、ありがとうございます。青のお花も全然好きなんですけど、珍しいしね、青のお花なんて。すごい嬉しいんですけど、白の花はなんかなかなかないので新鮮です。嬉しい。何のお花なんだろうこれ。私お花全然知らないから分かんないけどね、
いろんなピンクの花も入ってるし、ユリも入ってんじゃないこれ、ユリチューリップかな、めっちゃ可愛い。え、ほんとドライフラワーにしたい。ドライフラワーみたいに人の日々もってぐらいドライフラワーにしたいです。どんな香り、花の香りのシンフォニーって感じ。はい、で今日、じゃあ今日の話しますね。そうだな、今日は寒かったすごい寒かったし、そう今回はね、皆さんは振袖姿を直接見ることはできなかったと思いますけど、でもすごい振袖姿を見せることはできなかったけど、直接そうやって見ていただく機会があってよかったなって思います。あと、そう天気も良くて、すごいめちゃくちゃ風が強かったわけでもないし、普通に、そうでテレビにも出させてね、ニコチテレビにも出させていただいて、すごいなんかあの金のさ舞台みたいなのやつあったじゃん、あれに立った時になんかなんていうの、めちゃくちゃ緊張した。あんなステージに立つことがないので、金の、しかも取材の方がたくさんいてテレビも、そうだからそれに答えるのもすごい緊張したし、基本私が一番だったんですよ答えるのが。そう、まあ青海ってそんなもんなんですよ、なんかそうだからすごい緊張したから、なんか自分で何言ってんだろうと思ったりとかもあったんですけど、でもすごい、答えれたかなって思います。あとはその後にいいスピーチだった、ありがとう。そう、友達からもそのテレビに出てたのを連絡来ました。映ってたねってそう、でその後にあれなんだっけ、成人メンバーイベントというイベントをやらせていただいて、未来とはと大人の世界と 1,2,3,4 よろしくをやりました。長い一日だった。そう、未来とははすごいセンターやらせていただいて、緊張した、あの幕が、なんかでもなんか鉄な思い出した、鉄な以来かな、あの幕を開いて始まる感じ。あ、でもそうでもないか、このジャンもそうだもんね。でもなんか緊張した、すごい楽しかったです。振り袖では踊ってないけど、すごい豪華な衣装で踊らせていただきました。最高、ありがとうございます、嬉しい。あとね、めちゃくちゃ緊張したけどね、大人の世界を初めて披露したので、すごいいい曲ですね、いい曲だなって思いました。あと MC はめちゃくちゃ頑張って喋ったすごい長かったので、トークがすごいフリートークだったので、すごい話そうと思って、でもすごい話しやすいメンバーだったし、すごい楽しかったです。すごい一瞬だった。あと書き初め書いたりとか、一番話してためっちゃ頑張ったもん。
そう、でもそうやってメンバーのチームが離れてたりとかしたけど、でもやっぱ同い年っていう共通点がすごいでかくて、先輩もみんな優しかったからすごいやりやすかったです。頑張って喋ったよ。でもなんか分かんない、他のチームの同期とは MC が久々すぎたから、みっちゃんとかかいにゃんとかだけど、なんかすごい素でみんな話してたんじゃないかなと思います。楽しかった、ハートありがとうございます。とそんな感じです。今日の感想でもすごい疲れた。頑張った。頑張りました。やばくない、あの写真。じゃあ本当はもう一個あのツイッターに載っけたやつと迷ったんですよ。あれ送ろうかなと思ったけど、いやー一ネタちょっと入れようかなと思って、そうだからマネージャーさんに2枚送って、どっちでもいいですよって言って、まあ案の定あれが来ましたね。来る気はしてたけど、あれさあ、ゆきちゃんがかわいい、なののね、足に足を置いてる、かわいい、ゆきゆきちゃん超かわいい。そう、海に溺れたの、いなの、やばくない、ゆきおはよう、寝てたの、おいで、面白くないあれ。アリンコだよね、めちゃくちゃ。どっか行っちゃった。そう、多分高いツインテールが流行ってた。すごい初見の方がたくさん、青海も可愛いよ、だってありがとう。高いツイン最近しましたよ、でも最後の公演、重ねた足跡公演で。あとはでも私のちっちゃい頃はすごい、そう写真を探してる時にね、すごい、え、そのちっちゃい頃の写真を探してたんですよ。その時に見た時、いろんな写真見たんですけど、よく食べながら寝てた、食べながら、何かを食べながらもうバターみたいなこともたくさんあったし、写真すごい食べながら寝るのがすごい得意だった。あとは写真が基本動いてるから止まってるのがないんだよね。そうだからプレプレ、基本なんか奇跡止まってる写真があるの。そう、あとピースができないってよくこうやってトゥースってやってました。自信満々に。あとはちっちゃい頃は何かあったかな、いっぱいあるよ振り返ったら。でも本当にずっと外で遊ぶぐらい外っ子でしたね。外っ子。ハートありがとうございます、たくさん。よいしょ、毎日アイドル4日目です。ゆきちゃん癒して、いなの疲れた。何やの肌白いよね、なんか黒のさ衣装着て、衣装っていうか着物着てたから、もう顔が真っ白に見えたもん、びっくりした。ハートいっぱいありがとう、みんな、あすごい、太鼓、太鼓もありがとうございます。顔が疲れてるね、めちゃくちゃ。だから今日は寝て、お風呂入って寝て、朝出てみんなとサイン会やる。どんな感じなんだろう、なんかツイッターでしかサイン会見たことないので、あでも動画も見たことあるけど、どんな感じなのか分かんないから、楽しみです。
くり休む。でも今日はみんなが喜んでくれた一つの出来事じゃないかなって思いますけど、どうでした？喜んでくれました？喜んでくれた？喜んで喜んで。だってさ、だってめでたい日でもありね、すごい、うん、でも未来とあのねセンターもやらせていただいたのはすごい光栄です。ありがたいです。ありがとうございます。はい喜んだみんな今日は記念すべき一日だったんじゃないかなと思います。未来を感じてくれたでしょうか推しじゃないけど喜んだありがとう、嬉しい。推しじゃなくても応援してください。ライブ SK に詳しくなりました。本当に本当にそう、それはもう日に日に思う。もう自分は多分 SK ファン、 SK ファンの皆さんよりも SK 詳しいかもしれない、もしかしたら。なんならその説は全然ありますよ。あ、ジュース飲もう。ちょっと待って、ジュース飲みたい、炭酸飲みたいから炭酸飲むね。ほら残ってた、ラッキーラッキー、よいしょ、ラッキー。みんなも結構ね、あ、あ、これんじゃないかなって思います。よいしょ。では皆さん、アワミが成人を迎えたということで乾杯したいと思いますけど、よろしいですか？はい、乾杯しますよ。せーの、リナの20歳おめでとう。乾杯、乾杯。うーん、うまっ。成人おめでとうございます。ありがとう、 Thank you。 ワインですチアーズチアーズチアーズ。うん、ってことで、じゃあ皆さん初見です。だってありがとう、すごい初見の方が多くて嬉しいです。ぜひフォローの方をよろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ今から第2回アワミ成人式記者会見を行います。質問がある方はどうぞ。フォローしました、ありがとうございます。そう、夜の部質問大会です。質問大会じゃない、質問がある方は記者の方お願いします。もちろんフォローさせていただきました、ありがとうございます。自立について、そうですね、私はすごい、まあ友達や家族にすごい甘えてきた生活を本当にこの20年間させていただいたので、うん、やっぱり本当にこれって、でも私も悪いんですけど親も悪いと思うんですよだって私に何もやらせてこなかったから、本当何でも親バカなので、私の親は私のことが大好きすぎて、あの、え、漢字間違えてた、ひなの本当に、何の自給自足自立、うん、なんで、ん、あ、あ、自分で立つってこと、あ、で自立、あ、なんとく、すごい、意味深、エモいね
エモいって言ってれば何でもいいみたいなとこある。ごめん。すごっ。でもあの自立って何じゃ。ルールを守る。まあ合ってるね。ある意味合ってるからオッケー。すごい。私は自立は、私の自立は自分で立つことです。すごいね、みんなよく気づきました。そうだから、ひなのはそう、守られて守られて生きてきて、守られすぎたんです。だから今回は自分で立って、自分で旅立っていく、ひなのように旅立っていきたいと思います。でもなんか同じ意味かなみたいな。そう、でもお母さんが過保護だけど、ひなのはすごい、すごい何回もぶつかりましたね、その分。でもそんな中、私はこうやって元気に育ってきました。羽ばたきます、私。ね、本当は甘え続けたい人生なんですけど、そういうわけにもいかず、私だっていつかはお母さんになったりとかした時に、子供に全部やらせるわけにはいかないので、でも子供にはちゃんとやらせたいと思います、いろいろ。洗濯と掃除は子供担当で、料理と、なんかそういう確定申告とかは旦那さんで、私は稼ぐ稼ぐっていう職業に就きたいと思います。そう、子供に厳しいよ。うん、いい質問ですね。スキー48としての今年の目標かな、合ってる。今年の目標はですね、そうですね、いい質問ですね。私はまあ日に日に成長させていただいて、日に日にね、仕事もいろんな仕事をやらせていただくようになって、で日に日に年々いろんな仕事をさせていただいて、もう3年目になるんですけど、そうですね、やっぱりすごいすごいね、皆様のおかげですごいいろんなことをやらせていただいて、すごいいい経験させていただいているので、もっともっとこれからもすごいいろんな仕事をやりたいなって思いますし、すごい毎年毎年新しい挑戦することが多いので、すごい刺激になりますし、また新しい挑戦に壁はたくさんあると思いますが、何回も失敗すると思うし、すごい後悔したりもするかもしれないけど、でも負けずに次へ次へステップ踏んでいって、いつかは明るい未来が待ってる。未来とはそういうことだと思います。イエイはい、次掃除じゃない、次ありますか。女優を目指しているのという質問が来ましたが、女優は目指しているわけではありませんけど、すごいズーム劇場をやらせていただいて、すごいいい経験になりましたし、またなんかね、そういうあれは画面越しだったので、また直接なんかやれる機会があったら楽しそうだなとは思います。興味はありますけど、女優になりたいかって言われたらそういうわけではありません。20歳だからしたいこと、やっぱりまだボートレースでもやれてないから、掛け事はしたいかな。20歳だからしたいことってそんなにないかな、言うて変わらないかな。そう、ギャンブルしたいぐらい
足かゆすぎ。SK の中で最もライバル ライバルか。なんか私はそうやってなんか誰かと戦うと思ってアイドルをやっていないので、すごいなんて言うんだろうな、そりゃ悔しい気持ちもあるし、なんかもっと頑張らなきゃっていう気持ちはありますけど、誰かよりも前っていうよりも、なんか SK48 がもっといいところに行って活躍できたらいいなと思うし、それがそれを引っ張っていくのがなんか自分であったらいいなと思うから、なんか自分、昨日の自分みたいな感じかな、ちょっとかっこいいこと言うとライバルは昨日の自分みたいな感じですね。でも仲間をそんなめっちゃライバル視したこともないし、なんかそういうのも良くないと思う。それはライバルでもあるから、すごいそういうのってやっぱりライバル意識持った方がいいと思うし、そういうのも大事だと思うけど、私は逆にそういうのじゃなくて、なんかもっとみんなでいい方向に行って、熱いちょっとストーブ、いい方向に行けたらいいなと思います。そう、なんか相手を見る余裕もない、自分が自分に必死すぎて。そう、ひなのスポーツやってたから、なんか仲間をライバルだと思えない。おお、ミラテレテテン、ありがとうございます名言出たからね。今ライバルは昨日の自分、覚えておいてください。そう、なんかライバルじゃない、バスケとかやってたから、それこそラグビー部とか、それはスタメンの争いとかはあるかもしれないけど、でもやっぱチームはチームだからっていうのもあったから、なんかそんなに感じない。そう、ワンチームって感じ、オールフォーワン、ワンフォーオールっていう感じです。あ、ラグビー出ちゃった、ラグビーのラグマネの癖が、ごめんなさいね。じゃあ次行きましょう。あ、そう、ワンフォーオール、オールフォーワンだ、間違えちゃった。しかもまあどっちもいいか、合ってるし。いや、ノックオンっていうよりはモールって感じかな、スクラムとかワンチームみたいなあ、またマネージャー出ちゃった、つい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 。親御さんのご感想はいかがでした？楽しみにしてます。何を？じゃあ今日の感想、あ、自立？うん、よかったよ、よかったって。ツンデレなんです、うちのお母さん本当はいつもだったらね、よかったよみたいな、可愛かったとか言ってくれるのに、ショールームの前だと、うん、よかったよだって、可愛いでしょ。ラグビーでいうと自分のポジションは、そうですね、スタンドかな。いや違うかな、どんな女性になりたいですか？私は、どんな女性になりたいかか、私は、どんな女性か、なんか憧られる女性になりたいです。なんか素敵だなとか、なんかいいなって思ってもらえるような女性になりたいです。はーい って感じかな。
今後スカート履く予定。スカートはなんかああいうのなら履くんですよ。革の革生地のなんていうんだっけ、タイトスカートとかはロングブーツとかに合わせて履くけど、基本は履かないですね。あと短パンとかは履くけど、あんま履かない。冬はもう耐えれない。高校生まででした、スカートが。冬は耐えれるのは。アミさんの2じゃないよ動画、2じゃないよ動画、あ好きですというコメントはすごい嬉しいですね。次もあのさやかちゃん、入り知事もさやかちゃんって旧期の同期のメンバーとやらせていただいたんですけど、すごい楽しい動画になったので、ぜひ楽しみにしておいてください。そう2だよあれ、後編って感じ、前回の。楽しみにしておいてください。でもちゃんとラジオありきの動画なので、ラジオ聞いてから動画見てくださいね。そうてか、もうすぐ新曲解禁じゃない？待って、やばい、告知しないと、告知しないと。え今日だよね、今日っていうか明日の3時って、朝の3時、すぐ3時だよね。じゃあ皆さん、イナノがどこ歌ってるか当ててくださいね。1時間後？あ、25時って1時か、3時だと思ってたわ。15時と間違えてた。15時3時だもんね。ほら危な、やばいじゃん、もうすぐ解禁じゃん。でみんな、みんな、え、じゃあ1時間後だよね。やばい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 、みんなね、どんな曲でしょう。もう歌っちゃいたい。歌っていい？ここで怒られるかな。当たり前だよね、ごめんね。もうね、楽しみ、踊っちゃうよ。もう踊っていい？あかん。そう、ひなのがどこで歌、どこ歌ってるか探してください。こんな感じ、こんな感じです。そう、告知ツイートしないとダメなの。だからツイートするから、みんな拡散してね、ちゃんと。で12時にこれ勝手に切れると思うので、勝手に切れた瞬間にツイッターの方行って告知しますね。アラジンのように魔法の絨毯に乗って迎えに行くよ。目乾く、めちゃくちゃ冬って目乾くよね。こんばんは、だってこんばんは。すごい初見の方がたくさんで、すごいすごい嬉しいです。寝てそう、でもマジ眠い、本当に眠い今日。なんか本当にもう体筋肉痛やばいし、とりあえず、とりあえずね、なんかもうピエンって感じ。楽しかったんだけど、全部において楽しいから、なんか安牌なんですけど。あ、皆さん、じゃあ質問コーナー再開します。成人式おめでとうございます。ありがとうございます。二十歳を迎えて、もう誕生日以外これからもう祝うことがなくなりましたね、私。あとは卒業ぐらいじゃない、本当にないよね、それ以外。あと結婚ぐらい、卒業結婚ぐらいだよね、もうひなのがさ、人に祝われることって。誕生日はもうさ、当たり前のように来るやん。そんなこと言っちゃダメ、そんなこと言っちゃダメだよね。ダメだよ、何言ってんの。誕生日だってもう当たり前だとは思ってはいけません。一年一年自分が、あ、今年を取れたことに感謝し、どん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 成長を楽しみましょう。あ、出産もあるね、確かに。自己紹介で年齢言わない派ですか。いや、わかんない、日による、本当に日による。あ、選抜入り、選抜入りも確かにお祝いしてくださるね、みんなきっと。
酔ってるってめっちゃ来るけど酔ってないよ本当に通常運転です。深夜テンションって感じ。出産しても SKE でいてんのはやばくない？新しいですね。あと10分だよみんな。はい、記者の皆さんも質問はございませんか？なければこちらで終了させていただきたいと思いますが、選抜のためにお祝いしよう。あり、じゃあそうしましょう。みんなで約束ね。もしなのが選抜に入って、いつ入るか分かんないけどもしかしたら入れないかもしれませんが、もし入ったらまた入ったたんびにお祝いしてください。もうないですか、記者の皆さん。車で遠出したいところはあちむらって行ってみたいです。私あちむら行ったことなくて、星が綺麗なんですって夜の、そのあちむらに行ってみたいなって思います。でもなんか山だから、すごい車でなんか行くと、なんかすごい雨とかすごい降りやすかったりとか、天気が悪かったりとかして足元がぐしゃぐしゃだったりとかするから、本当に難しいらしいです、綺麗なまま行くのは。あちむらいいとこだよ、だってね、行ってみたい。星好きです、綺麗だよね。ひなのの運転すごそう、どういうことですか挑戦したいことはありますか？挑戦したいことか。そうだな、なんだろう、なんかアイドルがどういうことをするのかとか、なんか自分が何をしたいかって言われると本当に分かんなくて、私なんか本当にいただいた仕事をやって楽しいと思ったりとかするだけなので、なんか本当にダメなんですけど、なんか本当にマイペースにやらせていただいて、挑戦したいこととかが、なんか何事にも挑戦したいっていう気持ちではいます。何事もって感じ、なんか一つのことに決められません。いや写真集とかも、だって写真集ってすごいじゃないですか、全部自分で、全部自分のために作られた本じゃん。そういうの作れるのって本当にすごいと思うし、それを売るのって本当に大変だと思うんですよ。自分のこと好きじゃないと買ってもらえないと思うし、本当にいいものを作らないと買ってもらえないから、だからすごいプレッシャーとか感じると思うけど、でももっと自分がもっともっともっとすごい人になって、なんかみんなに自慢できるような人になったら、なんかもしそういうお仕事がいただけたらやってみたいなって思います。そんなの出たら顔に決まったらありがとう。水着はありますか？なんかあえて写真集なのに水着ないっていうのはどう？アーミー全然肌出さないみたいな、逆にもじもじくんみたいな感じ、もじもじくんスタイルみたいな、いかがですか？もうすぐ終わっちゃうよみんな、それは嫌あれ結構批判が多くて、批判が多いです。成人テレビで見ました、スピーチして、そうスピーチさせていただきました。そういうの初めてだったのですごい緊張したけど、スピーチの準備してましたか？してないよ、だって何聞かれるか分かんないから、その場で言われて答えました。共演したい芸能人、やっぱりアイドルは歌番組だと思うので、歌と言ったらやっぱり私は清水翔太さんが好きなので、清水翔太さんとのとか、アバンポブチキンさんも聞いてお兄ちゃんに自慢したいあとはね、でも私バンドとか結構好きなので、すごいいろいろいろんな芸能人に会えただけで多分私は嬉しいです。そうバンプが番組出ないんですよ、フルで歌わないと。そうだからなんか歌番組に出たいなって思います。Mステ出たいね、テレテテってしたいもん、テレテテ
てててててってやりたいね、会えたらみんなに発表するね、今日シミショーに会えましたタモさんにも会えるね、タモリさんにも会いたい。のちゃん最近どうって言われるかな、したらいや最近はすごいこうやって M ステに出させていただけるなんて思っていなかったので、すごい自慢したいと思います、地元に帰ってって言うタモリさんに会ったんだよって。髪切った、前髪切った、わかる？めっちゃ準備してる、めっちゃ準備してく。前にマンゴーから出てないんだ。え、でも割と最近なんですね。ひなのはわかんない、 M ステ SKEO とかアイドル全然知らなかった。 M ステは見てたけど本当に全然見てなかったみたいなもんなので、その時 SKE が出てると思って見てなかったから、そう悔しいですよね。へえ、福山雅治だよねこれ。え、福山雅治だよね、マサジって書いて。違う、マサジって書いて、マサハルじゃない、ドキドキ好きなんだって誰かが違うのかな、マサハルだよね、ドキドキ好きなんだって。かわいい、面白いね、愛があればドキドキ、いい曲だもん。だってアイドルの曲って意外といい曲なんだよみんな。あ、だよね、福山雅治さんだよね、合ってた、びっくりした。で歌詞意外と深い、あんな結構ポップだけどめちゃくちゃ深いからね、めちゃくちゃ深いんよ。で福山雅治さんの歌大好きだけど、ひなの100年経っても好きでいてね、いつか父さんみたい。え、これうちら結婚式でやったよね、いとこの、家族になろうよだよね、家族になろうよ。結婚、いとこの結婚式でバンドしました。え、これもうあと何分、やばいよね、あと2分だってみんな。バイバイ、早いね。最後にもないですか。ひなのは歌ってない、お兄ちゃんが歌ってた。あっという間でしたね、1時間ってことで、明日皆さんお会いしましょうね、サイン会と手形会で。ゆきちゃんおいで、みんなバイバイしよう一緒に。あ、重たい重たい重たい、おいちょ、ゆきちゃんです。あいしょ、あ、めんめん、めんめから涙出てる、めんめから涙出てる、ゆきちゃんかわいいそんなゆきちゃんもかわいいよ、どんなゆきちゃんもかわいい、かわいい、バイバイ。かわいいでしょうちの子ね、めんめから血出てる、かわいちょん、よちよち、ひなのが隠してあげるね。目のゆきちゃんはね、拾った猫だからね、ちょっと後遺症が残ってるんです。だからめんめからね、なんか血みたいなのがたまに出ちゃう。でもそんなゆきちゃんも可愛いでしょ、だからみんな可愛がってね、可愛いの、うちの子は世界一。バイバーイ。ゆきちゃんもひなの振り袖大好きだって、ゆきちゃんが一番可愛いだって。ニコルも可愛いでしょ。あ、終わっちゃった、終わった、うん、あ、終わってないわ急に一回止まったからびっくりした。みんなバイバイ、ゆきちゃん手振ってバイバーイ。あ、めんめ隠してあげる、ひなのが恥ずかしいね